シェフクオリティシェフズレシピ。ご来店くださいましてありがとうございます。お客様にご案内いたします。未成年者への酒、タバコの販売は法律で禁止されております。当店では法律に基づきお酒、タバコの販売時に年齢が確認できる証明書のご提示をお願いしております。20歳以上の年齢であることを確認できない場合はお酒、タバコの販売をお断りいたします。成人のお客様にも証明書の確認をお願いする場合もございます。未成年者へのお酒、タバコの販売防止のためお客様のご理解とご協力をお願いいたします。イベント当日、サッカー教室にご当選の皆様とご一緒させていただくこともとても楽しみにしていますので、よろしくお願いいたします。เป็นห้องเสื้อสูทเนาะแถว
ご来店くださいましてありがとうございます。お客様にお願い申し上げます。小さなお子様をお連れのお客様はお買い物中お子様から目を離さないようにお願いいたします。また事故防止のためちびっこ広場、青空広場やお車にお子様を一人になさいませんようお願いいたします。なお、お子様とはぐれてしまわれたときにはお近くの販売員または東洋華堂1階サービスカウンターまでお知らせくださいませ。なんだ。あんまねえぞ。สถานที่เกมเด็กน้อยชั้น4ชั้น4
見くださいましてありがとうございます。お客様にご案内を申し上げます。まもなく6時より食品フロアにてお買い得商品満載の夜市を開催いたします。出来たて、切りたて、作りたて商品を取り揃えて皆様のご利用をお待ちしております。どうぞご期待くださいませ。604円になります。うん、はい。新商品の方失礼します。1000円。396円のお返しになります。ありがとうございます。わ